Now, ladies and gentlemen, here at the beginning of this video, let's draw a line from Area 51 towards Nazca Plateau. However, no one really knows where Area 51 is. It's probably deep underground, and according to one theory, it's a complex structure with as many as 40 floors. But now, around Nellis Air Force Base, we call it Area 51. So, I draw two straight lines from Area 51 to that Nazca Plateau. One is a straight line from Mount Papoose, the highest mountain near the Area 51. The red straight line is that straight line. The other one is a straight line through Mount Popocatépetl in Mexico. The yellow straight line is that straight line. Here, I, Hiroshi Hayashi, will explain why it is Mount Popocatépetl in detail a bit later, but it is because that Pyramids of Giza shows the direction of Mount Popocatépetl accurately. Or, Pyramids of Giza were constructed for this purpose. And the red straight line and the yellow straight line exactly overlap with the vertical line of the cross, commonly called the Grand Cross, on the Nazca Plateau. This video starts from Area 51. Why is Area 51 Area 51? Why is Mount Popocatépetl the most important base on this planet? And who drew those Nazca lines and why? So, in this series of videos, I, Hiroshi Hayashi, would like to take up this mystery, or the biggest and most fundamental mystery in human history.最初にエリア51からナスカ高原に向かって線を引いてみましょう。と言ってもエリア51がどこにあるかについて本当のところ誰も知りません。おそらく地下深く、一説によれば40階にもなった複雑な構造になっているそうです。現在はネリス空軍基地のあるあたりを私たちはエリア51と呼んでいます。で、私は2本の直線をエリア51からナスカ高原に向かって引いてみました。1本はそのあたりでも最も高い山、パポース山からの直線です。赤い直線がその直線です。もう一本はメキシコのプカティペトル山を経由する直線です。黄色い直線がその直線です。ここでなぜプカティペトル山なのかについてはもう少し後で詳しく説明しますが、あのギザのピラミッドは正確にそのポポカティペトル山の方向を示しているからです。つまり、言い換えると、ギザのピラミッドはポポカティペトル山の方向に向かって建設されたということになります。そして赤い直線と黄色い直線は正確にナスカ高原にある一般にグランドクロス、大十字架
と呼ばれる十字架の縦線と正確に重なります。この動画はそのエリア51から始まります。なぜエリア51がエリア51なのか。なぜポプカティ・ペルザンがこの地球において最重要の拠点なのか。そしてナスカのライン群は誰が何のために引いたものなのか。つまりこの一連の動画を通して、私林博士は人類史上最大かつ最重要の謎について考えてみます。広し林、ハメマシリージャパン、June the 2nd, 2023。Please draw a line from Area 51, now in USA, to Nazca, Peru. Number 51 stands for Mars in Jewish geometry. I will explain what that number means elsewhere, but here in this video, please note the red line.Above is the center of Area 51. Below is Nazca Plateau, Peru. Next, draw a line from the second pyramid of Giza in Egypt to Easter Island. Notice the green line.On the right is the Giza Pyramid. Easter Island is on the left. This is Nazca Plateau. In the center are lines so-called the Grand Cross in Nazca. The red line drawn from Area 51 exactly overlaps the vertical line of the Grand Cross. In other words, the vertical line accurately indicates the direction ofArea 51. The green line running as shown here is the line connecting Giza Plateau or Giza Pyramid and Easter Island. This line crosses theNazca Plateau exactly without any error. This is a map around Mexico City. Below the center is Popocatépetl Mountain. Teotihuacan is located in its northeastern part of this map. Notice aRed line in the middle connecting Area 51 and Nazca. The red line crosses
Mount Popocatépetl Petru exactly without any error. Next, I will guide you to the pyramids of Giza. There are three pyramids here, but connect the corners of the pyramids at both ends with a line. The red line is that line. The yellow line is a line drawn from Mount Popocatépetl. The angle between the red line and the yellow line is exactly 90.00 degrees. I say again, 90.00 degrees. Finally, the Pyramid of the Moon in Teotihuacan and Mount Popocatépetl bear the same shape. Also, the shape of Easter Island bears the same as that of the Giza Pyramid. Do you agree to say that these facts are just a coincidence? But what about the following facts I'm going to show you? I'm sure you all think like this way. They can't be a coincidence. That's right. They can't be a coincidence. These facts mean that this planet Earth is clearly geometrically arranged. Of course, they are by ETs. By ETs whom we may call gods. エリア51からナスカに向かって一本の線を引きます。51はユダヤのゲマトリアでは火星を意味します。その意味についてはまた別のところで説明しますが、ここでは赤いラインに注意してください。上がエリア51の中心部です。下がナスカです。次にエジプトのギザのピラミッドナンバー2からイースター島に一本の線を引きます。緑色のラインに注意してください。右がギザのピラミッドです。左がイースター島です。ペルーのナスカ高原です。中央にグランドクロス大十字架と呼ばれるラインがあります。エリア51から引いてきた赤いラインはこのグランドクロスの縦線と寸分の狂いもなく正確に重なります。つまりその縦線はエリア51の方向を正確に示しているということになります。また左右に走る緑の線はギザとイースター島を結んだラインです。このラインは正確に
ナスカ高原を横切ります。これはメキシコシティ周辺の地図です。中心部のやや下にあるのがポポカテペトル山です。ティオティワカンはその北東部に位置します。エリア51とナスカをつないだ赤い線に注意してください。その赤い線は正確にポポカテペトル山を横切ります。次に皆さんをギザのピラミッドに案内します。ここには3つのピラミッドがありますが、両端のピラミッドの角を線でつなぎます。赤い線がその線です。黄色い線はポポカテル・ペトル山から引いてきたラインです。赤いラインと黄色いラインの作る角度は正確に 90.00 度です。繰り返します。正確に 90.00 度です。つまり真直角です。最後にポポカテペトル山の形とティオティワカンの月のピラミッドの形は幾何学的に同じです。そしてギザのピラミッドの形とイースター島の形も幾何学的に同じです。これらの事実を皆さんは偶然の一致と思いますか？が、これからお見せする事実はどうでしょうか？皆さんはそれを見た後、きっとこう思うことでしょう。偶然ではありえないと。そうです。偶然ではありえないのです。この地球という惑星は明らかに幾何学的にアレンジされています。もちろん ET たちによってです。私たちが神と呼ぶ ET たちによってです。つまりこれが私がここで言うところの神の証明、幾何学的な証明ということになります。広志林、ハメメスシティ、ジャパン。
Bueno, aquí le quiero presentar estos testimonios que me parecen a mí extraordinarios, ya que son personas de un gran nivel de credibilidad, miembros del rescate alpino de México, aquellos que cerca del cráter del volcán Popocatépetl realizan ascensiones en busca de personas perdidas o de aquellos aventureros que no saben en lo que están incursionando. Bueno, ellos han visto lo que parecen ser personas de 2 a 2 metros y medio, sin protección alguna para las condiciones tan extremas que hay en ese lugar y que deambulan libremente por ahí. ¿Qué le parece a usted esta información? Se la presento con Johanan Díaz. ¿Usted creería que existen seres de... de azufre? ¿Por qué no considerar que quizá este sitio sea vigilado, como aseguran los lugareños, por seres extraños que vengan de otros planetas y estén extrayendo algún tipo de mineral para emplearlo en sus naves o en general para su civilización? Para Tercer Milenio, Johanan Díaz Vargas. Hiroshi Hayashi's line theory is a theory that proves that they were created artificially, not by nature effect, by proving that it is impossible that they were created by nature. Here is an example of a line that connects Easter Island, Moria Island Tahiti, Pompeii Island, Guam Island,Lumbini, where they say Buddha was born and raised up, Mohenjo-daro and Mekakaba. These places are on the same straight line, and you may say that it is just a coincidence that they are on the same straight line. But how many times can you say that it's just a coincidence before you realize it is not?I just wonder. 一本の直線が作る不思議な位置関係を、それをさまざまな方向から検証し、それが偶然ではありえないことを証明しながら、つまり自然によってできたものでないことを証明しながら、それらの位置が偶然にではなく意図的に配置されたことを証明していくのが林浩司のライン理論ということになります。今ご覧いただいているのはイースター島から始まり、西回りにタヒチのモーリア島、ポンペイ島、ガム島、そしてブッダが生まれ育ったと言われているルンビニ、そしてモヘンジョダロ、最後にメッカ・カーバラインということになります。これらの場所は偶然ではありえないという確率で一直線に並んでいます。つまり私林浩司はこれらの地点は意図的に配置された地点であると判断しています。わかりやすく言えば、偶然ではありえないということを証明しながら、偶然ではないと証明していくのが私林浩司のライン理論ということになります。続く動画をどうかご覧になってください。Bye for now. Some Japanese archaeologists claim thatThe front approach of Teotihuacan shows the direction of the sunrise between the rainy season and dry season of the year. Is it true?
According to my Hiroshi Hayashi's line theory, the front approach shows a reaction sharp to Mohenjo-daro, Pakistan now. Which do you think it is more rational?ある日本人考古学者はこう主張しています。京畿和漢の参道はその地方の雨季と乾季の境目にあたるとき太陽の日の出の方向を示しているとが、私林博士の考え方は全く違います。林博士のライン理論によれば京畿和漢の参道は真直線にモヘンジョダロの塔の方向を正確に示しています。京畿和漢の参道は別名、死者の大通りと呼ばれています。また、モヘンジョダロというのは死の丘という意味です。広し林し、浜松市、ジャパン。京畿和漢の月のピラミッドです。月のピラミッドは参道の端にあります。古代においては月の神の方が太陽の神より位が上でした。ともかくもその参道はまっすぐとモヘンジョダロの塔の方向へ向かっています。この赤い線がそれを示しています。モヘンジョダロ、つまり死の丘という意味だそうです。これがモヘンジョダロの塔ということになります。で、そのモヘンジョダロの塔の中心部から京畿和漢にラインを引いてみます。黄色いラインがその線です。このラインは京畿和漢の月のピラミッドを正確に横切ります。注意深くご覧ください。この黄色いラインですね。この黄色いラインは、モヘンジョダロの塔から引いてきたラインです。注意深くご覧ください。この黄色いラインです。参道は長いですね。長くてもこのように重なるということは、正確にこの参道は、モヘンジョダロの方向を示しているということになります。つまり、京畿和漢の参道は、モヘンジョダロの方向を示しているということになります。林博士のライン理論をもう少し詳しく説明してみます。偶然ではありえないということを証明しながら、そのラインが人為的に引かれたものであることを証明するのが、林博士のライン理論です。このグリーンのラインは、右がギザ、そして左がイースター島へとつながる線です。その伸直線下にナスカがあります。そして赤道と横切る点をウエストポールと私、林博士は呼んでいます。基準点中の基準点です。その角度は正確に60度となっています。ギザ方向には120度ということになります。南極点とつないでみてください。そしてそのウエストポールからですね、京畿和漢にラインを引きます。左の白い点が中心点ですね。ここが京畿和漢です。京畿和漢から 90.00 でまあ、北の方向に向かいますと、モヘンジョダロです。そして、60.00 で向かいますと、その先にギザのピラミッドが位置します。そして、まっすぐ下、ややエラーが出ますが、イースター島へ向かいます。まあ、ほぼ90度ということです。つまり、京畿和漢を挟んでですね、イースター島とモヘンジョダロは反対側の位置にあるということになります。そして、その京畿和漢へ、モヘンジョダロからラインを引いてみます。上のラインがモヘン
ジョダロから引いてきたラインです。そのラインは正確にティオティ和漢の賛同と重なります。これがライン理論ですね。もう一度確認してください。上が月のピラミッドですね。その月のピラミッドを正確に横切り、そしてその母辺ジョダロからのラインはティオティ和漢の賛同と正確に重なります。グリーンのラインは、イースターとナスカから繋いできたラインです。赤いラインは、ティオティ和漢へ向かうラインですね。黄色いラインは、モヘンジョダロと、ティオティ和漢を繋いだラインです。こうして、まあ、それぞれの拠点の位置が決まっていきます。黄色いラインに注意してください。モヘンジョダロとティオティ和漢を繋ぎますと、この間の角度は、正確に、正確に、60.0000 となります。そしてギザの第1、第3ピラミッドに注意してください。点を取るのが難しいですから、この、まあ、いわゆる頂点の角に点を取ってください。第1と第3の角の点を取ってください。その線、作る線と、そしてこの黄色いラインは、正確にはポポカティペティですけども、ほぼ、まあ、間違いなくと言いますか、エラーなくティオティ和漢の線と 90.00 で重なります。そして反対側45度、45.00 で線を引きますと、モヘンジョダロへと向かいます。このような位置関係にあります。これを偶然と言うか言わないか、それは皆さんの判断ということになります。私、林博士は偶然とは考えていません。すなわち、これは偶然ではない。人為的にこうした位置にそれぞれの、拠点が置かれたということになります。で、結論ということになります。最初からもう一度ご覧いただきます。地球です。上がエリア51です。下がナスカです。51は火星を意味します。そしてナスカ周辺では縦長長頭人間の頭蓋骨が300個以上見つかっています。縦長長頭人間イコールイギギイコール火星人説へとつながっていきます。つまりエリア51というのはですね、アメリカがですね、まあ、建国するされる前、つまり、まだ発見される以前からですね、地球の火星人の基地だったということになります。51は火星を意味します。でその証拠にですね、エリア51からナスカ高原に線を引きますと、通称グランドクロスと言われているあの十字架の縦線を正確に横切ります。正確です。寸分の狂いもなく横切りますから、皆さん自身で確認してください。つまりナスカ高原のライン群はエリア51を意識して作られたラインということになります。それはさておき、今度はギザとイースター島を線でつなぎます。ギザとイースター島です。その線は進直線下にナスカを横切ります。こうしてナスカ高原のあの位置が決まりました。横線はつまりギザとイースター島ラインの上ですね。そして縦線はエリア51から引いてきたラインということになります。そのエリア51から引いてきたラインをですね、メキシコシティにの近くにありますポポカティペテル山を、まあ、進直線に横切ります。でこのグランドクロスですね、ちょうど中央に見えます。これをグランドクロスと言います。ナスカ高原にあって特に目立ったラインということになります。このライン、赤いラインを見てください。左上からまっすぐ下に伸びてきますけども、このラインはエリア51、そして途中でポポカティペトル山を経由してここにやってきます。進直線にやってきます。寸分の狂いもなくやってきます。つまりこのナスカライン群は、エリア51、そしてポポカティペトル山を意識して建てられた、作られたラインということになります。つまりこのような形でですね、まあ、エリア51、つまり51、火星人ですけども、火星人はですね、このような形で地球人に、まあ、名刺、すなわち遺産を残したということになります。で右の、これがあのギザ高原のピラミッドです。上からナンバーワン、ナンバーツー、ナンバースリーですね。ナンバーツーとそれからイースター島をつないだラインは、正確にこのナスカ高原のこの、あ、まあ、ちょうど今線が通ってますけども、この辺りを通り抜けます。もちろんナスカ高原にはですね、双方向に伸びる、滑走路があります。やや上の方ですけどもね、右の方行けばギザのピラミッド、左の方行けばイースター島です。
でこれはメキシコシティなんですけどね、中央やや上と言いますか、上寄りですねにあります。その赤いラインはエリア51とナスカをつないだラインで、その線は侵食線上ですね、このポポカテイペトル山を横切ります。まあ、このような形でラインがですね決められていったということですね。そしてそのラインは先ほど言いましたようにナスカ高原のグランドクロスの縦線と寸分狂わず重なります。皆さんもぜひ線を引いてみてください。そしてさらに、まあ、点と点がつながっていくということになりますけれども、エジプトのギザ高原に戻ります。ギザ高原ナンバー2ナンバー3ナンバー2ナンバー3のピラミッドですけれども、角のところに点を取ります。こうすることによって位置を正確に決められます。まあ、角度によってねこの四面体の影の形が違ってきますから角に取ってください。そしてこの線をつなぎます。そしてその線を、この赤い線ですねがその対角線に取った線です。そして先ほどのプカティペトル山 の頂点からこのギザのピラミッドに向かって線を引きます。黄色いラインが左上から右下に引いたラインが、これが、ポカティペトル山から引いてきたラインです。でこの線と赤い線は真直角に交わります。 90.00 で交わります。そして、これが基礎の基準点になるわけですよね。でポカティペトル山とでからテオティワカンの月のピラミッドとは形が同じであるということなんですよね。ともかくもこうしてそれぞれの拠点が点と点でつながって、そして幾何学的な、その正確さというのは幾何学的な、関係でつながっているということですね。でポプカティペトル山とテオティワカンの月のピラミッドは形が同じです。山ですから見る角度によって、多少ね違ってきますけども、少なくともこの写真で見る限り角度も同じ。そして上、5分の1ぐらいですね、赤い部分が、少しゴテゴテとしているというわけです。そしてギザのピラミッドとイースター島は同じということですね。ギザのピラミッドを45度、の手前角度から見た、形とイースター島の形は同じということですね。すなわちイースター島は人口造成島ということになります。と同時にギザと、イースター島をつないだときにですね、その侵食線下にナスカがあるということですね。このようにしてつながっていくということです。こうした事実をつなぎ合わせてですね、これは偶然なのかということになりますけれども、偶然だと言っている間はですね、つまりは謎が解けないということになります。言い換えるとこうしたことは偶然ではありえないということを前提にして考えてですね、つまり、偶然ではない、つまり意図的にこういう位置にですね、幾何学的に配置されたイコールこうした遺跡というのは、こうした宇宙をですね、自由に飛び交う人たちによって、そして、地球計画なるものを持ってですね、改造した結果ということになるわけです。つまりこれがですね、ET、つまりですね、私たちが神と呼ぶ ET が存在するという幾何学的な証明、証拠ということになります。以上、ルート1、ルート2に続いてルート3の説明をします。Islam and Buddhism as brotherhood religions and its proof and evidence on Hiroshi Hayashi's Nazca theory. イスラム教と仏教は兄弟教であった林博士のナスカ理論による証拠と証明。カーバ・メッカにあるキューブの中心点からナスカに向かって線を引いてみます。カーバのキューブです。その中心点からナスカに向かって線を引きます。この黄色いラインはナスカに向かって引いたラインです。その直線はこのプラットフォームのところにやってきます。右から引いてきた黄色いラインに注意してください。このラインはこの左のプラットフォームを正確に横切ります。細いラインが入り口のところにある点に注意してください。で、この滑走路の斜めを横切って、そして左下にその直線が向かいます。このプラットフォームはカーバ神殿の方向を正確に示していることになります。もう一度やってみますから注意深くご覧ください。細いラインを通り抜け、プラットフォームを横切ります。
そしてこのラインは上のラインと平行になりながら、そして左下の、隅のところにやってきます。このプラットフォームはカーバ神殿の方向を正確に示していることになります。次にブッダの生まれ故郷と言われているルンビニからナスカに向かって線を引きます。ルンビニです。ランドマークになっています。その中心点からナスカに向かってラインを引きます。そのラインはナスカのこの地点にやってきます。黒いマウンドがある点に注意してください。このマウンドを通り抜けて左の滑走路へとつながっていきます。細い滑走路です。極めて正確にルンビニの方向を示しているということになります。この滑走路、右上から左下へそのラインが走ります。やや、斜めに走るといった感じです。そしてその黄色いラインは左のこの点にやってきます。上のブルーのラインがメッカ・カーバから引いてきたラインです。下の黄色いラインがルンビニから引いてきたラインです。もう一度やってみますから注意深くご覧ください。黄色いラインはルンビニから引いてきたラインです。そのラインはこの滑走路を正確に横切ります。黄色いラインはブルーのラインと交わった後、西へ行けばオリンピア、アテネ、そしてガンダラプスのメッカであるラホールを通り抜けてルンビニへと向かいます。黄色いラインはルンビニラインです。青いブルーのラインはメッカ・カーバラインということになります。メッカ・カーバとルンビニは深い関係でつながれています。林博士のライン理論です。上の黄色いラインはナスカとルンビニをつないだラインです。下のブルーのラインはナスカとメッカ・カーバをつないだラインです。そのメッカ・カーバからルンビニにラインを引いてみます。左下の黄色いラインがそのラインです。メッカ・カーバから引いてきたラインです。そのラインはルンビニのこのランドマークの水平線、横線と正確に重なります。もう一度やってみますから注意深くご覧ください。左下の黄色いラインはメッカ・カーバから引いてきたラインです。そのラインはルンビニのこのランドマークの横線と正確に重なります。つまりルンビニの横線はメッカ・カーバの方向を正確に示しているということになります。それだけではありません。このラインはそのまま真っすぐ行けばイースター島へ向かいます。イースター島でのエラーは10メートル以内です。つまりメッカ・カーバとイースター島をつないだその新直線下にルンビニが位置するということです。これを偶然というか言わないかは皆さんの判断にお任せします。左へ行けばメッカ・カーバ、東の向かって右へ行けばイースター島ということになります。こういう位置関係にあるということですね。もう一度簡単に説明しておきます。イースター島です。そしてメッカ・カーバです。この両者を線でつなぎますとルンビニはその新直線下、エラーは10メートル以内です。エラーは10メートル以内です。つまり偶然ではありえないということを証明しながら、偶然ではない、つまり人為的にこうした、位置がですね決まったということを証明していく、それが林博士のライン理論ということになります。こういう関係にあるということです。つまりこれらは皆エイリアン、我々が神々と呼ぶエイリアンの人為的な操作によってその位置が決められたということです。メッカ・カーバすなわちイスラム教、ルビリすなわち仏教はこうしてつながっています。続く動画をどうかご覧になってください。 Bye for now。ヒロシ・ハヤシ's Line Theory
is a theory with which to prove that it was created artificially for some purpose by proving it to be impossible to be created by chance or coincidence. Here is one example about Mecca Kaaba, the holiest temple for Islam.林博士のライン理論は、偶然ではありえないことを証明しながら、それが偶然ではない、つまり何かの目的を持って人為的に作られたものであることを証明する理論です。イスラム教の聖地、メッカ・カーバを例に挙げ、この動画の中でそれを考えてみたいと思います。博士林Hamama City, Japan. Today's video is from Easter Island. I will guide you to the Easter Island. The Easter Island's latitude and longitude, please pay attention.イースター島です。このイースター島の緯度、経度はここに示しておきます。その半極点、つまり地球の反対側はこの緯度、経度ということになります。この赤い数字がイースター島の半極点ということになります。次に皆さんをブッダの生まれ故郷とされているネパールのルンビニに案内します。場所が先に決まっていたということです。これがルンビニです。続いてイスラム教の大聖地メッカ・カーバへ皆さんを案内します。メッカ・カーバのキューブの中心に点を取りました。これがキューブです。で、ルンビニとキューブの間を線でつないでみます。右がルンビニです。左がメッカ・カーバです。ルンビニとメッカ・カーバです。先ほど皆さんにお見せしましたイースター島の半極点はこの赤い点です。その赤い点はルンビニとメッカをつなぐ新直線下にあります。新直線下にあります。で、その半極点を見てみます。イースター島の半極点です。その半極点はルンビニとカーバをつないだその新直線下にあります。そのエラーは70数メートルです。70数メートルです。エラーゼロと見ます。注意深くご覧ください。これは偶然なのでしょうか?で、線を引くとき、少し技術が必要ですが、ルンビニと西回りにイースター島と線でつないでみます。この赤い線がその線です。その線はカーバ神殿の真上を通ります。カーバ神殿でのエラーは10メートル以内です。地球が楕円球体であるため、先ほどの数字とはやや違いが出てきますが、そのエラーはご覧になっての通りです。ブッダの生まれ故郷と言われているルンビニです。イースター島から線を引いてみます。右の黄色い線がそれです。その線はルンビニのランドマークを正確に
横切ります。もう一度やってみます。右から引いてきた黄色いラインに注意してください。この線はルンビニのランドマークを正確に、正確に横切ります。今度は反対側、メッカ、カーバからこのルンビニのランドマークに線を引いてみます。左から引いてみます。注意深くご覧ください。このルンビニのランドマークは東西南北を示していると言われていますけども、1.1 度ほどずれています。もう一度ご覧ください。左から線を引いてみます。メッカ、カーバから引いてきた線です。つまり、ルンビニのこのランドマークは、東はイースターと西はメッカ、カーバを正確に、正確に示しているということになります。似たような例は数多くありますが、ルンビニに的を絞っていくつかの例を皆さんにご覧いただきます。フィルザバードです。直径が2キロもある巨大な遺跡です。現在は完全な廃墟となっていますが、道だけは遺跡と同じように長く残るものです。右の黄色いラインがルンビニから引いてきたラインです。このラインは向かって左側の道と一致します。つまり、このラインはルンビニの方向を示しているということになります。もう一度やってみます。この黄色いラインはルンビニから引いてきたラインです。そして左半分のラインと重なります。次に皆さんをカザフスタンのチェッセイ遺跡に案内します。この遺跡は私がライン理論に基づいて発見した遺跡です。ここには何かがあるはずだということでこの遺跡を発見しました。チェッセイの遺跡です。このチェッセイに向かってルンビニから線を引いてみます。右下の黄色いラインがそのラインです。このラインは向かって左側のチェッセイの遺跡の道と一致します。つまりこのラインは、道はルンビニの方向を示しているということになります。もう一度してみますから注意深くご覧ください。この縦のラインはキリマンジャロを示しています。それはともかくも、このチェッセイの遺跡には重大な謎が隠されていました。ついでですが、この間に薄いラインが見えるのがわかるでしょうか。まっすぐ上行けば北極、右の方行けばマガオ、インシュ、そしてクロスポイントチャイナ、そして下へ行けばモヘンジョダロ、そして向かって左側の方に行けばギザ、エジプトということになります。もう一箇所、大変興味深いのが、UK のサン・アッバスのジャイアントです。皆さんをサン・アッバスのジャイアントへ案内します。この丘の斜面に、奇妙なこのような絵が描かれています。この中心部に注意してください。丘の上ですから線が途切れますが、黄色いラインはルンビニから引いてきたラインです。そのラインは、このサン・アッバス・ジャイアントのあれをまっすぐに横切ります。つまり、サン・アッバス・ジャイアントのあれは正確にルンビニの方向を示しているということになります。
結論ということになります。冒頭で話しましたことを繰り返します。林浩司のライン理論は、偶然ではありえないことを証明しながら、それが偶然ではない、つまり何かの目的を持って人為的に作られたものであることを証明する理論ということになります。イスラム教の聖地、メッカ・カーバを例に挙げ、この動画の中でそれを考えてみました。メッカ・カーバのキューブです。大聖地です。そのメッカ・カーバのキューブは、ブッダの生まれ故郷と言われているルンビニとイースター島とをつないだその真直線下にあります。メッカ・カーバでのエラーはゼロ。キューブからのエラーは10メートル以内です。また、半極点とのエラーも70数メートルです。地球規模で考えるなら、これはありえない偶然ということになります。ありえない偶然、つまり人為的にこのような場所、位置に配置されたということになります。これらの遺跡は明らかに人為的に計算され配置されています。それを証明するのが林浩司のライン理論ということになります。ついでに言うならば、ルンビニについてですけども、このランドマークはもともとこの場所にあったものと思われます。つまりその後、その遺跡を利用して、現在のルンビニが決められたということになります。世界にはこういう、不可思議なラインが無数に走っています。そうしたラインを調べながら、つまり偶然ではありえないということを証明しながら、偶然ではない、つまり人為的に配置された。もちろん配置したのは人間ではなく、空を自由に飛ぶことができた人、すなわちエイリアンとことになりますが、それを証明していくのが林浩司のライン理論ということになります。こうした事実を見てですね、不思議だ、謎だだけを繰り返していたのでは、謎はいつまで経っても解けないということです。その壁を破るのがライン理論ということになります。それとも皆さんは今まで通り偶然だ、ただの偶然に過ぎないと言って、こうした事実を見過ごしてしまいますか？後の判断は皆さん自身にお任せしたいと思います。サン・アッバスのこのジャイアントをしっかりと見てください。眩しいばかりのそれがここに描かれています。なぜか、もう一度皆さん素直な心で考えてみてください。バイ。